続いてマーガレット&オーシャンズの皆様です。タクマ C-MAX のマーガレット&オーシャンズです。毎週月曜日と水曜日にタクマ C-MAX で練習をしています。いつも笑顔で元気いっぱいのチームです。精一杯演技します。応援よろしくお願いします。
りがとうございました。マーガレット&オーシャンズの皆様でした。